玉で、あの結構激安スーパーなんですけど、というわけで始まります美中部。一応今日もね、西成警察署の前に来たんですけど、あのちょっとね、今日はまあ大阪といえばっていうとこがあるんですけど、あの玉で、あの結構激安スーパーなんですけど、あの最初ね、僕もパチンコ屋さんかなと、あの最初ね、僕もパチンコ屋さんかなと思ったんですけど、ちょっとね有名な感じのスーパーなんで行ってみようかなと思います。というわけでね、買ってきました。玉でね、切ってきました。ちゃんとね、こういう袋で積んでくれます。積んでくれっていうと、まあ、こういうね、デザインの。で、布団の上で申し訳ないですけど、まずね、一品目いってみますね。はい。海鮮丼。50% オフだったんですね、たまたま。398円。こんな感じですね。いくら乗ってて、で鮭とかなんかいろいろ乗ってますね。わさび付きです。はい、これをね 50% 引きですね。手作りの弁当です。鶏チリ弁当、中華風ですかね、なんか。はい、これも半額でなってます。結構ね、ご飯のボリュームがあって、これ一つでお腹いっぱいになるのかなっていう感じですね。はい、はい、長崎皿うどん218円が半額になってます。
ほんとこれ100ちょっとぐらいですよね、このクオリティです。これですね、エビフライカレー328円ということで、これで結構の量ですね。はい、値段がこんな感じになってます。スーパー玉で、で時間が3時23分ということで、多分半額になるのが3時ぐらいなのかな。はい、でこんな感じですね、だいたいこういう感じでめちゃめちゃ安くなってます。寿司、この寿司ってのは海鮮なんですね、もう200円ぐらいなってます。はい、お弁当も100円的な感じですね、かなり安いです。100円、100ちょっとで食える弁当ってね。でお会計が、808円なってます。はい、という感じで、はい、というわけでね、今回の玉出に行きまして、意外とそのタイミング的にも3時から安くなるのかな、はい、50% とかあったりで、すごいおすすめな感じです。でこのね、玉出、大阪で結構ねチェーン店みたいな感じでいろいろありますんで、ぜひね行ってみてください。はい、それではね、またよろしくお願いします。それとね、またチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた失礼します。フラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。